おすくにさんです。今回のね動画なんですけどもね、今ね私はね北海道の札幌市の方にね来ております。それでこの後ろのねお店のね紹介をしようと思ってます。ここはね私が札幌で滞在中で宿泊した施設ですね。ちょっとここ面白くてですね、1階はねコーヒー屋さんになります。ホテルはねこのホテルホットマムという形でね、この1階の方はですねこの北海道の方で有名な森彦さんっていうコーヒー屋さんになってます。それで2階と3階がねホテルという形になってるんですね。まあコラボという形なんですかね。はい、このね2階3階のホテルはですねドミトリーとあとシングルルームがありましてね、朝食はねこの森彦さんの方で食べれるということなのでね、朝食もね美味しそうな感じな朝食になってます。値段もねすごい安かったです。詳細はね概要欄の方に載せておこうかなと思ってますんで、そちらの方を見てください。それではねこちらのホテルの中とコーヒー屋さんで食べた朝食などをね皆さんにちょっと紹介していきたいなと思っております。ちなみに玄関はねこんな感じになってます。それではね店内の方に入っていきます。はい、急にね夜になってしまったんですけども、この映像はね深夜に撮影をしたものになります。この映像のね一番奥にあるのがこのホテルのね正面玄関になります。そして右手側にフロントがありまして、目の前の黒い部分ですね、これがね2階3階に行くエレベーターになります。そして目の前がねトイレになります。そしてね映像の右手側の方に行きますとね、これがね通常森彦さんの店内になりますね。通常はねこの時間帯は入れないんですけども、宿泊者だけはねこの時間帯はね自由に使うことができます。はい、2階の方にね着きました。2階の方はですねドミトリールームになってます。こんな感じですね。そしてねエレベーターを出てからなんですけども、2階にねテラスもあるんですね。期間限定開放中という形でありますんでね、テラスの方を先にねご紹介していきます。でテラスがですねこんな感じです。結構ね綺麗ですね。はい、お店のね裏手側ですね今いる場所が。はい、まあこんな感じでなってますね。隣がねアパートなんで、そちらの方からはちょっと丸見えになっちゃうんですけど、使い勝手いいかと思います。はい、それではですね2階の方入っていきたいと思うんですけども、ここはですねちゃんとね宿泊した人のためにねこういうねルームキーがあります。これをねここにかざしますと2階のねここのドアがロック解除されて入れるようになっています。2階に入ってきたんですけども、最初入ってすぐ左手の方にトイレですね。で右手に行きますとこんな感じでねリビングルームになってます。でまあドミトリーというね形なのでね、台所っていうか洗い場と簡単なね調理ができるような感じになってますね。水道があって電子レンジ、あとティファールありますね。下にはねここ冷蔵庫ありますね。左手が冷凍庫で右手が冷蔵庫ですね。はい、で自動販売機があって、こちらね窓側のテーブルと椅子があるような感じです。目の前はね先ほどご紹介したテラスがあります。はい、でそれでですね窓越しのねテーブルの下にはですねこういう USB とねコンセント入れるところがね一定の間隔で設置されてますね。はい、それで左手なんですけども、左手はねドミトリールーム、このねこことね3つのドアがねあるんですけども、ドミトリールームあります。はい、そしてねドミトリールームの左手側なんですけども、下にね書いてある通りでシャワールームがありますね。左手側がメンズで右がレディースって形ですね。こっちがメンズのねシャワールームになります。シャワールームはねこんな感じでなってますね。
すごい綺麗です。はい、そしてシャワールームの方がこんな感じで、こちらがシャワールームになります。こちらの方ではね、シャンプー、コンディショナー、あとボディーソープですね、これがねお店の方で標準装備されてたものですね。これはありましたね。はい、でシャワーがあります。このような感じですね。すごいですね。ドミトリールームの私が泊まってるところの方でご紹介したいと思います。じゃあ私が泊まった方のお部屋の方で紹介します。まずはねこんな感じでいびきかいてる人もいるんで、ドミトリールームはねこんな感じになってます。私がねバッグ置いてるんですけども、はい、ちょっとここにありますのは部屋着ですね。部屋着がね下と上のやつがねあります。次にですね歯ブラシの方もねつけてありました。それとタオルですね、ちっちゃいタオルと大きいタオルですね。次これがねシャワールームの方行った際に下のフロアマットですね、こちらの方にあるのは金庫ですね。その上にあるのはハンガーですね、ハンガーを吊り下げる場所がねここにね設けてありますね。ハンガーが2つあります。こちらの方にはね金庫があるんですけども、金庫の中の大きさはこんな感じになってます。私のね iPhone なんですけども、置くと縦に置いてぴったしみたいな感じですね。こんな感じです。そんなに奥行きがないので、財布とか、まあそんなに大きくないものをね、貴重品として入れるというぐらいのスペースですね。はい。次にですね、右側の方に USB のポートが2つあって、その下にはね、コンセントがあります。シールでね、Wi-Fi パスワードがここに貼ってありますね。それでね、右側の方に部屋のね、ライトがありますね。掛け布団の方なんですけども、こちら結構柔らかいです。こちらの方ね触り心地いいですね。下なんですけども結構こちらはね張りがあるような形です。硬すぎず柔らかすぎずという形で、私にとってはねちょうどいい硬さになります。で次に枕の方なんですけども、私が今まで使ってた中ではまあ硬めかなっていう感じですね。まあ寝る分にはねそんなに不自由なく寝れるような感じですね。はい、以上でねドミトリールームの方のご紹介は以上となります。次はね朝食の方をご紹介していきたいなと思います。その朝食の後のね紹介なんですけども、2日目に宿泊するのがねこのドミトリーではなくて3階の方にねありますシングルルームの方をね予約しましたので、朝食の後のご紹介はシングルルームのご紹介になります。はい、こちらがね森彦さんの1階のね店内になります。とても雰囲気のいい空間でね朝食を食べることが可能です。こちらがねモーニングメニューになります。今回のね宿泊の時にはですね朝食付きで予約したんですけども、映像の通りアサイボールの場合は無料でドリンクがセットで付いてきます。今回私はダブルサンドを注文しました。はい、料理が届きました。こちらがねチキンサンドになりまして、下の方がねロースポークサンドになります。サンドイッチのね1個がめちゃくちゃ大きいんですよね。それでこちらはコンソメスープになります。はい、まずはねコーヒーの方から飲んでいきたいと思うんですけども、苦味もね少なくて専門店だけに大変奥深い味わいで美味しかったです。次はねチキンサンドの方からね食べていこうと思うんですけども、サンドイッチ1個がねすごい大きいんですよね。そしてね中の野菜もねとてもシャキシャキしてて、チキンの方もねとても柔らかくて美味しかったです。今食べてるコンソメスープの方はね野菜がねとても柔らかく煮込んでありまして、とてもね
ホッとするような味わいで大変美味しかったです。はい、こちらはねローストポークサンドになります。こちらも大きいですね。こちらのローストポークの方なんですけども、これもねとても柔らかくてめちゃくちゃ美味しかったです。良い気分の朝を堪能することができました。今日はね2日目になります。2日目はねちょっと前に言いました通りしんどいルームになります。今現在3階にいるんですけども、これからねしんどいルームの方のご紹介をねしていきたいと思います。ではね部屋の方ねこちらの方にありますんで向かっていきたいと思います。まずねエレベーターを出ますとこちらにドアがあります。昨日も同じようにセキュリティのカードがありますのでタッチしてここの鍵をね開けます。はい、はい、開きました。で入ります。そうしますとここにねすぐ自動販売機がありまして、ここはね空き缶ペットボトル捨てるゴミ箱があります。で中入っていきますとこんな感じで各部屋がねもう完全個室タイプになってますね。シングルルームの方はなので昨日泊まったところはねドミドリーのとこはね一つの空間の中に寝るところがあるような形なので、声とかねちょっと聞こえちゃうっていう部分があるので、それが嫌だなっていう人はこちらのねシングルルームの方がいいと思います。私が泊まる部屋はね304号室なので、下にねこんな感じで301とか313とか書いてあります。これでね部屋をチェックするような形ですね。私の部屋はここの304なので304の方ね入っています、はい、ここもねセキュリティカードで開けるような形です、はい、で開きます。で入ります。そうしますとこんな感じになってます。まず入り口入ったところをチェックしますかね。まずねここがね部屋の中の明かりのオンオフのスイッチ でこれがエアコンですね。で奥ちょっと入りますと靴べらがあってハンガー引っ掛けるとこありますね。入ってすぐ今度スイッチの逆側のドアなんですけど、こちらはねもう開けますとねシャワールームがついてるんですね。これは結構いいですね。個室の中にシャワールームがついてるのは、昨日泊まったところはね共同のシャワールームがね一箇所あるような形だったので、共同の場所が嫌だなっていう人はね個室の方泊まるといいんじゃないかなと思います。でこちらの方にはねバスタオルがありまして、ちっちゃいタオルですね。でこっちは洗面所になりますね。コップが2つあって、何ですかね石鹸ですかね。それであとはこちらの方に綿棒が2つあって、ブラシ、あとはこれは何ですかね、あこれひげ剃りですね、とあと歯ブラシあります。はい、その隣にはねドライヤーがあります。で鏡がこちらにありますね。でこちらの方にねコンセントがあります。韓国タイプのやつもあるんですね、コンセントが。でこちらがねこの部屋のね明かりのオンオフのスイッチですね。シャワールームの方はね昨日入ったところと同じようなアクリのシャワーボックスですねの感じになってます。このシャワーのね水の出具合なんですけども、結構ね強いので、まあ日本なのでここは弱いとかぬるいとかここはないですね。結構適温です。まあ昨日と同じようにシャンプー、コンディショナー、あとボディーソープですね、こちらの方もね置いてありますので、わざわざね旅行のために準備しなくても大丈夫ですね。はい、でこの辺はねこんな感じになります。じゃあ奥の方ちょっと行きますか。で奥の方なんですけども、シャワールームの隣のこのドアなんですけども、これ開けますとねトイレがあります。でねここは嬉しいですね、ちゃんとウォシュレットタイプです。これはいいですね。ここはねトイレになります。それでね今度一番奥なんですけども、あベッドがありまして、テーブルとねあとソファーもありますね。はい、でこちらの方にも洗面所があります。ここに消臭ミストなんかありました。それで隣にティファールがあって、コップ、ティッシュですねがありまして、あとね奥の方に消臭のねコーヒーの柄がね置いてありました。ここはねコーヒー屋さんとねつながってる兼ね合いから、こういうのが置いてあるっていうのがねやっぱならではっていう感じですね。で上の方にねコンセントが2つありまして、
鏡ですね。はい、で下の方にはですね金庫がありますね。それと冷蔵庫あります。でその隣にゴミ箱があるような形ですね。冷蔵庫はですねちっちゃいですね。こんな感じになってます。まあね缶ジュース缶ビールとか瓶タイプのちっちゃいの、まあ、入れるぐらいだったら使えるんじゃないかなと思います。はい、で左手側にテレビですね。でこれがベッドになります。今回ねシングルルームで予約したんですけどもね、大きい部屋の方がちょっと空いてたんでワンランクフロントの方が上げてくれたということでベッドは大きいです。はい、でここに室内着ですねが置いてありますね。上着とあとパンツ、これは基本的に昨日のドミトリーとこにあったやつと一緒ですね。はい、でここはですねワンランク上げてくれたということで2人で宿泊するための、まあ、ベッドっていう形なんですかね。だからカップルとかねご夫婦2人とかでね使うんであれば、まあ、ここはいいんじゃないのかなと、はい、思います。ベッドの奥の方にですねこちらの方に USB が2個あってコンセントが1個ありますね。で客側の方にもね同じように USB が2つとコンセントが1個あるような感じです。その隣はね明かりの調整ですねがありますね。ほら暗くなったりで回して明るくしたりっていう形ですね。はい、でこれを下やるとオフで、もう一回やるとオンっていう形になりますね。この隣にあるスイッチなんですけどこれなんだろう、こちらのねスポットライトですね。まあこれもね使い勝手でいいんじゃないかなと思います。はい、最後にねこちらの窓からの景色なんですけども、ここはね3階になりますのでどんな感じなのかっていうちょっと見てみますかね。はい、3階からの景色はねこんな感じになります。森彦さんの正面玄関がねこの下にありますんでね、まあ、そこの3階のところから撮ってるような形ですね。目の前はねファミリーマートがありますのでね、これはね立地もいいですね。駅からもね5分で着いちゃうところなのでこのシングルルームはかなりいいかなと思います。はい、それでね初日のねドミトリーの方とね今泊まってるこのねシングルルームなんですけども、金額においてはですね1000円ぐらいの差しかないんじゃないのかなと思ってるんですけども、泊まるんだったらどっちがいいのかというところなんですけども、こっちのシングルルームの方がねトータル的にいいんじゃないのかなと思います。ドミトリーだとねワンルームっていう形で他のお客さんとね一つの部屋の中にいるような形なので、こちらですとプライベート的なところが確保できるというところがあるので、この1000円ぐらいの差でしたらねこっちのシングルルームの方がいいんじゃないのかなと思います。専用のねシャワールームとかね専用トイレとか、まあ普通のビジネスホテルと同じ感じですね。私個人的にですねこちらの方がいいんじゃないのかなと思っております。今回の動画がねちょっとでもね参考になったよーっていうんでしたら、グッドボタン高評価の方ねよろしくお願いいたします。それとねまだねチャンネル登録してないよっていう方がいらっしゃいましたら、下にチャンネル登録のボタンありますので、ぜひともねチャンネル登録の方をねよろしくお願いいたします。それではね今回の動画は以上となります。最後までご視聴いただきましてありがとうございます。それではまたバイバーイ。